こんにちは、疲れた犬です。今回はライフハックっぽい話です。で、これは死ぬほど忙しくなった2021年11月頃の話なんですけど、その頃僕は睡眠の質をめちゃくちゃ追い求めていたんですよ。やべえ量の多い仕事が来てしまいまして、仕事で死ぬほど疲れましてですね、疲労を解消する手段をいろいろ試していたんですけど、やっていたことは体力のつくものを食べたりとか、休めるときは休むとかで、他に改善するところといったら睡眠ぐらいだったんですね。いろいろ飲んだりとか買ったりとかして試していたんですけど、全然関係ないんですけど、あれ美味しいですよね。なんか寝る前に飲むといい乳酸菌飲料で、一番個人的にいいなと思ったのが蒸気でホットアイマスクですね。このカモミールの香りのやつが一番好きで、これつけて寝るとめちゃくちゃ気持ちいいんですよ。やばい時はね、毎日つけちゃいます、僕。なのでホットアイマスクをつけてなんとか毎日やり過ごしていたんですけど、ある時薬局で新しい良さげなものを見つけたんですよ。なんか寝る時専用の冷えピタみたいなやつなんですけど、これにすごい興味が出てしまってですね。で、なんでかって言いますと、これもね、カモミールの香りなんですよ。カモミールの香り、これめっちゃ寝れるやつやないって思って、でもそれを買って、もう今日の夜はこれをつけて寝るぞって言って、その日は仕事が大変だったんですけど、途中で電話がね、何度か来たりとかしてね、それでもなんとか仕事を終えまして、お風呂に入って多少の夜更かしをして、ウッキウキでその日買った冷えピタっぽいのとホットアイマスクをつけて寝たんですよ。で、これが本当によくって、もう寝る時におでこを冷やすのって案外と気持ちよくて、なんてもう天国みたいなって思ったんですけどでしかもこれホットアイマスクはこうあったかくて気持ちいいんですよ。冷たいのと温かいのと相対するものを同時に装着しているにもかかわらず気持ちいいって、これはすごい発見だと夜中の眠たい中感動をしていました。これマジでおすすめなので、やってみてください。仕事で疲れた皆さん、これいつ寝たのか覚えてないぐらい気持ちよくこれ入眠できるので、これはいいですよ。これはもう本当にいいです。で、次の日の朝も気持ちよく起きれたんですけど、これが iPhone からのね、スカイプのね、着信音で目が覚めたんですねこれあれ発信相手はね、いつもお世話になっているプロデューサーさんだったんですよ。それでえぇ、って思っちゃってあれ、なんか納期遅れとかミスとかあったっけとか、もう焦りまくっちゃいまして、もうおかしい、やばい、気持ちよく起きたのにって、もうとりあえずそれで電話に出たんですけど、もう思いっきり寝起きの声だったと思うんですけど、まあお疲れ様ですみたいな、もう感じで出まして、でもうプロデューサーさんがもう優しい声でですね、もうすいません、今日11時からの打ち合わせですがよろしかったでしょうかって言われてまして、時計を見ると11時ちょい過ぎぐらいで、まあ2分3分ぐらいですね。もうああ寝坊だーって思っていつも僕も5分前ぐらいには絶対にいるので、ああこれはしまったですなみたいな。いつもならね、遅くとも10時30分とかに起きれるんですが、この2つの影響でしょうね。思いっきり11時までもう熟睡をしてしまいまして、冷えピタとホットアイマスクね、この2つはね、めっちゃ気持ちいいんですが、同時に使うと取り返しがつかないくらい長いことこれは熟睡してしまいそうですね。ぶっちゃけ多分12時まででも寝てたんじゃないかな、感じだと。とても危険な組み合わせだと寝てから気づきました。気持ちよかったですけどね。これはね、起こしてもらわなかったらね、一生熟睡してたかもしれませんよ、本当に。先ほどお勧めしましたが、皆さんは使うときはね、くれぐれも注意してください。次の日もし大事な約束をしていたら、寝過ごしてしまって肝が激冷えくんするかもしれませんから